今食べてんすか、サラダを。うわ、美味しい。え、あ、そうなの。めっちゃ美味しい。あ、生でもいけるんだ。食ってみ、飛ぶぞ。いやいや、このピリッとするのって体が毒だぞって出してる信号じゃないでしょうね。ここね、ピリッとな人ばっかりだと思うんですけど、吸ってる人。あ、はあ、よく生き残ってます、ね。いや、ダメんだよ。少しってあんま食べ過ぎちゃダメなんですよね。アルカロイドとかいうなんか毒があるって。なんか僕を毒殺しようとします。チューブお米もしますね。すごい、こんなに復活するんですね。春ですね。そこチャンネルのチャンネル登録をよろしくよろしくお願いします。チャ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 。はい、岡さん。はい、こんにちは。今日外ですね。はい、久しぶりに外出ましたけど、はい、今日どうしました。いやー、あなたなんかアルバイトばっかしてて変なもんしか食ってないでしょ。変なもんは食べてない、別に。まあ、外食ちょっと正直多めにはなってますけど。はい、変なもんは食べてないです。安いなんかばっかです。いやいや、美味しいもん食べてますよ。まあまあね、外食だしが多いんで、はい、あ、まあちょっと体に良くはないかもしれないですね。はい、あ、だからちょっと体にいいもん私が今日はご馳走してあげましょう。体にも食べたいですけど、はい、赤川さんのご馳走ってちょっと怖いっていうのあるんですよね。いや、体にいいんで。何ですか、体にいいものって。はい。あ、いや、そっちあります。ここは、あの、河原ですけど。はい。何ですか、なんか、川魚とか食べるんですか。川魚は食べませんよ。何ですか。菜の花です。菜の花。はい。あー、菜の花食べれますもんね。はい。確かに、あの、昔ね、よくこの河原来てましたけど、いっぱい生えてましたね。あったでしょ。あとちぎって食べたりとかしてたでしょ。あれを今回食べさせてくれる。あ、いやいや、今日本格的に食べましょう。まあ、菜の花自体はなんかね、美味しいですからね。はい。いいんですけど。はい。え、あれだ、大丈夫ですか、やったことあるんですか。はい。この前、ちびまる子ちゃんで見ました。あと何歳でしたっけ。42ちゃん。この日42歳ですね。この日42になろうという大人がちびまる子ちゃん見て、わー、菜の花うまそうって思ったんですか。いや、ただだしいいでしょ。まあね、お金は本当すごいですね。はい、子供と一緒ですね。そのうちちびまる子ちゃん見て、ツチノコ探し行こうぜとか言わせてない。それは言いませんよ。わかりました。はい、でちびまる子ちゃんと同じことをしたいんですね。はい、ちょっと菜の花食べましょう。はい、食べしましょう。まあでも久しぶりに来ましたね。なんか半年とかもっとかな、冬の間一回も来たやつもんね。寒かったから。来てはいね。あのプールを船にして泳いだ時以来じゃないですか。うん、あ、そうですよね。あれ、ちょっと待って、景色変わってませんか。なんかさっぱりしましたね。めっちゃくちゃなんかこう、なんていうんですか、草木生い茂ったじゃないですか、これ。はい、刈り取られちゃってますね。やば。いや、あの辺とか菜の花いっぱいあったよね。何もなくなってる。でなんか入っちゃいけなくなってますね。なんか開発されるのかな、なんか作るのかな。あら、やば。いや、終わっちゃいますよ、このままじゃ。あの向こう岸にあるのは菜の花じゃないですか。あ、本当だ。じゃあ向こう岸行かないといけないかな。昔はね、こっち側にあんな感じでいっぱいあったんですよね。あれ、泳がないといけない。いや、別に僕、泳いでまでは欲しくないです。あっちにある。あ、じゃあちょっと行ってみますか。もうせっかくここまで来たし。はい、うわー、なんか、うっとうしい。本当、僕と岩川さん、まあ主に岩川さんですけど、持ってないですよね。いや、あなたです。なんかご飯食べ行こうって言ったらお店潰れてるとか閉まってるとかになって、じゃあもう菜の花取り行こうってなったらもう刈り取られてる。いや、絶対あなたです。これサクッと取ってもうさっさと帰るつもりだった。あれ、ちょっと待ってください。ん、これ菜の花じゃないですか。あ、そうかもしれ、そうだ、ちょっとだけ残ってた。下の方はね、昨日ションベンとかかかっているので。
椅子の正面がかかって伸びたやつじゃないでしょそれ。ちびまる子ちゃんもこんな感じに全然してる。ちびまる子ちゃんは全てお手本にしないでください。アニメだからその性格じゃない可能性ありますよね。今食べてるんですかサラダを。うわ美味しい。え、あそうなの。めっちゃ美味しい。あ生でもいけるんだ。食ってみ飛ぶぞ。いや本当に飛んじゃうんじゃないの。ああ食べるんですかこれ。ああ食ってみ。マジかよ。ちょっとうまいでしょ。うまい。ねえ、なんかわさび風味っていうか。あれうまいかも。まあこれただってめっちゃいいね。でもちょっとピリッとしますね、わさびっぽい。うん、このピリッとするのって体が毒だぞって出してる信号じゃないでしょうね。やっぱり美味しいですもん。美味しいから毒じゃないですよ。まあポテチは美味しいけど体に良くないですけど、ね、そうでしょ。あ、良かったですね、ここでなんとか行けましたね。まだ生き残ってましたね。うん、ここね、ピッポな人ばっかりだと思うんですけど、住んでる人。あ、はあ、よく生き残ってます、ね。いや、ダメんだよ。見てください、そこ。もうタワーマンションが建ってるんですよ。いや、あれは一部ですよ。だいたい貧乏人ですよ、ここ住んでる人は。タワーマンションが建設されてる下で菜の花ちぎって、生で食ってる おじさんで何なんですか。あ、これ硬いですね。あー、ほら。やっぱ貧乏でいっぱいいるよ。ほら。ちぎれてます。先に行かれてるよ。ほら。ほらね。だからなんだよ。お前が言うなよ。やってる張本人が。あ、ほら。ほらほら。ああ、ちぎれてる。はい、結構皆さん取りに来るんですね。あ、もしかして、はい、あっち開発されたんじゃなくて、貧乏人に全部取られたんじゃないですか。どんだけ通ってくんですか。何トンっていう量になりますかね。貧乏人って欲張りじゃない。お前が言うなよ。食べない量持って帰ったんじゃないですか。食べない量全部俺のだみたいな動きするじゃないですか貧乏人って。それが思いつくってことは岩川さんもそういうことですね。僕は正義の貧乏人なんでそんなことしません。はい、じゃあちょっとさ家に向かいますか。あ、家に向かいましょう。はい、待ってください。つくしもありますよ。あ、本当だ、生えてる。つくしも食べましょうか。あ、またただですよ。あれ、なんか粉出てきました。大丈夫でしょうね。うん、もうつくしって粉出るんですね。めっちゃ粉出ますよ。大丈夫でしょう、なんか怖いんですけど。大丈夫でしょう。つくしってあんま食べ過ぎちゃダメなんですよね。あ、そうなんですか。なんかアルカロイドとかいう毒はあるんで、じゃあやめてほしいんですけど。そこまで知っててなんでそんなバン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 収穫してるんですか。なんか僕を毒殺しようとしてます。大丈夫です。でもこんな粉が出るって初めて知った。はい、戻ってきました。はい、戻ってきました。はい、あー、ちょっと眠くなってきましたね。簡単な構造してますね。ちょっと外行って動いたら眠くなる。ちょっとお昼寝しかでいいですか。いや、嫌ですよ。なんで僕その相手に待ってるんじゃないですか。あなたがグーグー出てるところを。じゃやりますか。いや、あなたが言い出したからやってくださいよ。じゃあこれ茹でましょう。はい、まあそうですね。はい、とりあえずそれが多分一番いいやり方ですよね。ちびまる子ちゃんでも茹でてたと思います。全部ちびまる子ちゃんが情報受け。はい、じゃあもう全部茹でていきますね。はい、あ、これはね、はい、あ、ちょっと鍋小さいですね。あ、入らないですか。まだちょっと、まあ縮みは来ると思いますけど、あ、通れます。熱っ熱いよ。知らん。そりゃそうで沸騰してるんだから。手入れたら熱いっすよ。
しばらく私八百屋行く必要ないですね。あれで全部賄えますから。なぜこれ？イノケンにもらったあのイノケンってルーローハン屋さんやってるんですけど、ヤカさんのバイト先の後輩ね。はい。うん、そこでそのルーローハンの醤油を作るんですけど、うん、その出汁のカスです。それをもらってきて？はい。あ、カツオ節みたいなことで使うんだ。はい。これもう醤油も染みてるんで、だからもう今のところ全部ゼロ円です。道端に生えてたものと、はい、後輩からもらったもの、はい、後輩の店の余り物というか、出汁のカスで。はいはい。はい。それでは、完成でございます。はい。なんか見た目は、荒っぽいですけど、ちゃんとおひたしにはなってるかな。はい。ちょっと見てください。お米蒸しも、うわ、運んでおります。春が来ましたね。岩川さんの家にも春の訪れ、春とともにお米虫が復活してきました。こっちもお米虫しますね。すごい、こんなに復活するんですね。あ、こんなところにも。うわー、春ですね。冬の間ね、ちょっといなかった、うん、見かけなかったですもんね。はい、じゃあちょっと行ってみますね。はい、いただきましょう。おお、ゴミのカツオ節とゼロ円の草が口の中ですごいワルツを踊っているのあ、ダンスしてますか。はい、おしゃれな。僕も食べてみましょうか。はい、いただきます。はい、どうですか。美味しいですですよね。いや普通にこれを、まあ、見た目がちょっと良くはないですが、ちゃんと盛り付けて小皿とかに乗って出てきたら別に普通になんかお店で出てきても受け入れますもん。これいいですね。また無料っていうのがいいですね。うん、無料って思うとまた美味しくなりますか。うん、ああ、じゃあしばらく取り行きます。ちょこちょこ今のゴミ食い男ね。は、春食い男ね。いやー、皆さん春ですね。まあね、春の季節の食べ物も食べて、はい、お米蒸しにもあえて、はい、春を感じましたね。やっぱ春になってると眠くなりますね。いつも眠くない、いつも眠いじゃん。それではちょっと寝ましょう。なんかありましたよね、春のうたたねなんとかなんやらみたいな。何も出てこないじゃん。何やらないやらって。何やったっけ。ほぼ何も出てこない。はい、ということでゴミ屋敷にも春がやってきました。はい、はい、そこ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 面白い、いやとても面白い、そこそこそこチャンネル、終わりです。ありがとうございます。